チャンネルインクルージョン。みんなでの時間です。お仕事困ってますか？みちかです。ふわふわしてますか？みさとです。あ、マット切ってますか？ちひろです。あれね、プラネタリウムね、帰ってますか？最高です。車帰ってますか？にゃんこです。リンゴ食べてますか？タカピーです。メンバーが多くてなかなか終わらないね、挨拶が。スタッフ増えたから。スタッフ増えてました。ということで、私は今仙台市青葉区中央にあるアートインクルージョンファクトリーに来ています。いやー、どうですか？スタッフも増えましたね。バレンタインデーどうでした？はい、楽しかったです。え？ミシェさん、あげたの？鋭い質問が。あげたの？秘密らしいよ。秘密です。秘密。え、ミシェさんあげたの？なんでですね。また聞いてるけど。もうバレンタインのバレちゃうよ。プライバシー、プライバシー。秘密だもん、ちょっと。秘密だそうです。ところでね、ホワイトデーは大変なことが起こりますよ。そうだよ。はい。なんと、アイドルインクルージョンのデビューアルバムが、はい、発表ですよ。発表ですよ。ただね、ちょっとね、にゃんこさんやタカピーさんの素敵な歌声が入っているサランヘヨ。サランヘヨ。これがちょっとね、間に合わないね。ちょっともう入れるのやめようと。やめようと。次回に、セカンドアルバムに回そうと、思うんですけど。よろしいでしょうか？いいよ。そうです。やっぱね、ちょっと深いんですよ、サランヘヨ。その男女のね、すれ違いを、その2つの国の間のすれ違いになぞらえようと思ってね、今ねちょっと韓国現代史とかいろいろ勉強してるんですけど、なかなかね進まなくてね、大変なことがいっぱい書いてあるんですよ。書いてるよ。お隣の韓国、朝鮮の歴史とか、私がちょっと勉強しようと思ってたらね、なかなかね、進まなくて。にゃんこには読めません。やっぱりね、その日本と例えば韓国ね、非常にそのまるでね、まあ、ある意味双子のようなね歴史を実は歩んできてるんですよね。なんかイメージある？隣の韓国。いろいろ食べ物が。食べ物ね。まずキムチ的な。キムチ。ビビンバ。ビビンバ。冷麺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 。あとは？焼肉。焼肉。ユッケ。ユッケ。食べ物ばっかりですけど。ね。あと。あとは。K-POP。K-POP。ね。いろいろありますけどね。まあ、それ、それね、そういうのをいろいろこう読み込んでいこうと思ってるので、まあ、次回にねちょっと回して、ということでね、今回はね7曲入りのアルバムになるんじゃないかなと、思っています。ぜひ、皆さんにも聞いてもらいたいですね。はいはい。そうだね。値段の方はね、その各ストアが独自の判断で決めるんですけど、まあ、一応こちらでね。大体これぐらいで売ってもらえないかみたいな提案はできるんですけど、7曲入りでいくらぐらいがいいと思います？1万円。1万円とかあったかな？ない。まあ、ダウンロード販売オンリーなので10万両。例えばね、1曲大体150円から200円ぐらいなんですよ。だからアルバムにするとね、例えば1400円とかそんな感じじゃないかと思うんですけど、ホワイトデー14日だから1400円にする？はい、いいよ。いい？ずっと特典も作って映像もね、みんなで作っていきましょうか。はい、いいね。はい、ということでホワイトデーご期待ください。聞いてね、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 聞いてね。聞かんよ。大体みんな同じですけど、同じだ。大丈夫なんでしょうか？でもね、考えてみるとね、一番最初に作ったダンゴムシラブ、あれはね、去年の春ぐらいに作ったんですよ。もう1年がかりなんですよ。ダンゴムシラブ。じゃあ毎年、毎年この時期に1枚ずつ。渡辺さんの頃から言ってるんですよ。
覚えちゃったでしょ。子供の方が覚えてるっていうね。ダンゴムシラブ、ダンゴムシラブありました。でもね、だからね、ダンゴムシラブってかなり前に作ったんですよ。前に作って今聞くとね、なんかね、まあ、完成度が低いというかね、その辺に比べてね、あの鳩屋とかね、鳩屋ものすごいみんなね上手ね。あとみんなのココロンとかね、ココロン、あの辺はねノリノリ素晴らしいんですよ。サランヘヨに至ってはね、男性ボーカル2人が、素晴らしい味を見せてるんですけど、あとね、もうそういうね、だんだん上手くなっていく歴史も感じられるということで、さやこさんも今度ぜひコーラスって参加してください。はい、ね、歌うまそうだよね。あ、あ、ということで、皆さんまたお会いしましょう。それではさよなら、バイバーイ。